ございます。今日は久しぶりに私も釣りに参加させていただきます。今日は何やったっけ？タチウオや。タチウオやから晩ご飯やな。タチウオが一番美味しいと思ってます。今日の意気込みを。今日は晩ご飯にタチウオを食べたいから家族の分プラス多めに自分が食べれるように5本釣りたいです。5本か。昨日1万円やで釣れてない人で10本使う。あ、15本で15本で15本釣りますね。パパも食べたい言うと。そう、パパにな5本頑張ってこいって言われたから多分パパが5本食べるんやと思うわ。あげる分とあげる分と食べる分と楽しみ。頑張らな。頑張って。とこ連れて行ってな。お願いします。今日はタチウオ天女なんでこんな感じの餌を使います。おー、ありがとうございます。いただきます。いただきました。ありがとう。おはようございます。コウスケ船長です。俺な。ちゃう。それはちゃう。いいやついそう。タチウオ天や50号釣れるやつ。こんな感じの仕掛けを使います。これレンタル用なんですけどね。これどれぐらいする値段？1000円弱ぐらいか。まあ、一応これもね、ロストしたら、1000円かかってくるような形で、まあ、貸し出しに関しては無料といった形でね、やらせてもらってます。そう。これ一回取って。これでタチウオ釣るの？そうやね。で、これあれやん、この赤色ね。これ全部抜いて。あ、抜くの？これ針のあれやから。あ、で、ここ。ほら。そう。ほどけたら、この一番上のところ。ここに輪っかの継ぎ目になってるよ。ここな。ここサルカンにつけて、ここ。で、必ずこれは地面につけていて。もう一つな、これ針金があるから、これでな、イワシくぐってもらうんや。あ、イワシ掴んでくぐるの？そう。イワシあれやで、死んだやつやで。これ？これ、2、4、6本針な、8本ぐらい入ってるから、これこんな感じ。この腹と、こいつの形と同じ、あれで動作してよ。すごい。こんな感じ。そういうこと。この針がね。針金巻くの？ぐるぐる巻き？なんでもいいの？どんな巻き方しても大体あれやねんけど、こんな引っ掛けるとこあるから、何回こう巻いてもらって、個人的なおすすめは、ここちょっとキューッと力強く何回かこんな感じで巻いてもらうべきかな。了解。はい。ありがとう。これそこにこうやって置いてる。タチウオ行くの？あ、そうなんや。お、オッケーオッケー。昨日な、好きな人で10匹で、いい人やったら20何匹ぐらい釣れとったな。うん。まあ、サイズだったら4本近くあったけどな。うん。釣れた。昨日な。フグおらんかった昨日は。で、サワラも上がってったわ。そう。
原吸っとったの。なああれあんなんで逃げなかったんやな。てんややからな、やっぱ刺さったら、嫌やな。なあ、そうなんや。じゃあ行ってきます。さて今日の情熱最後はこちら横浜に住んでる福浜マリー子たちの虹助でございます。タチをつらなパパのご飯が頼むで。頼むで、頼まれるで。こうちゃん教えてな。前のタチを持ってくれ。朝はこうちゃんの操船で最近朝を迎えてます。いい朝だ。今日はどこまで向かう感じですか？妻沖まで行きま妻ー沖。その下まで行くの？まあ約1時間ぐらいかかるな。頑張ります。5時20分。こうちゃん今日は朝何食べましたか？あ、もう食べてない。なんで6時ぐらいならもう食べれんか食べ。これは朝からローソンにある卵パン、卵サンド、あれ鼻につけてました。さっき鼻につけてお客さんに接客しとって鼻に何ついとんのかと思ったら卵でした。ほんまにおもろかった。ノリのいいお客さんがいっぱいいるんで、いっぱいいろいろ聞きに行きましょう。頑張ります。頑張ります。ファンサや、ファンサや。お客さんにいただいたボスのミルクコーヒーいただきます。これももらった。これも。船長、あと何分ぐらいで到着しそうですか？5分ぐらいかな。あと5分ぐらい。見てきちゃん、波が。ちょっと波が高くなってきましたね。まあちょっとお客さんにかかるあれやから、ちょっと気持ちね、もうトスを落として走ってます。こんだけ元気なお前。こうちゃん。元気好きや。おらんで俺。ここにおる。ここら辺のポイント、昨日釣れたんで、ここら辺のポイントをめがけて今行ってます。頑張ってたくさん釣らせます。頑張ります。タチをこれでね、挟まないと口にね、指触ってしまったりしたら血だらけになるから、これでもう着く船長。もうあと3分ぐらいかな。3分ぐらいで到着。まあ船ね、こんだけ数おるんで気をつけてね、運転しないと危ないんで頑張ります。これ全部船？全部船や。やばっ。マジで？うん。ふーちゃんぶつからんようにせな。魚かと思った。魚かと思いきや船なんや。少なすぎや。じゃあね、ここら辺からお願いします。水深52メーターです。またね、感度の差がね、使わせてもらいますね。はい、まっすぐなってからクラッチ切ってください。あとちょっとやり方わからない方はね、中乗りのお兄さんが回って教えるんで待っといてください。頑張ってください。よし。何匹釣ります？今日は30匹ぐらい。 30匹。目指せ30匹。今日は何匹釣ります？目指せ。目指せ10ぐらい。10ぐらい。頑張らんと。何して食べるんですか？もし釣れたら。塩焼きやね。
こうしてちょっとシャープについとく。わかりました今年初ですか？今年初やね。去年はやったんですか？去年は京都にやるったね。じゃあ今日は何匹目指せ何匹？目指せ。やばいな今日。そうねとりあえずドラゴン頑張りましょう。お願いします。じゃあカメラ交代して私は今から釣りをやります。タチウオ頑張って釣りに行ってきます。こうちゃんチェンジ。60、60。ちょっと上。そこまで落として、ゆっくり手で巻くか、ゆっくり巻いてたまに止めるか。ゆっくりゆっくり。あんまり竿先がこう上下してもいいけど、こうなんていうかな、ふわっとこうテンション抜いたら、その時にラインに食いついてポロッと切れるから。当たった当たった当たっちゃうやん、ほら。ここら辺同じくね、そこから約20メーターぐらい当たっとるからね。このままゆっくりちょっとそこから5メーターぐらい巻いてまたついとる時あるから。さっきの15で20後半ぐらいでしたね。ほら釣れとるやん。ここで50メーターから40メーターの間にスタートしてますよ。ほんまに1枚やっぱりね。やばー、めっちゃ嬉しいねんけど。初タチウオ。やばくない？スーパーヒットしてます？お、サイズシャーいい感度ですよ。そこからね、20メーター前後の感度です。ちょっとね、今日横波強いと思うんで、横波気をつけてくださいね。釣れました？もうちょっと巻いてな。ましたー。釣り来るの早いから。ちょっと小さいな。おめでとうございます。当たりありました？当たった。おお、食べられとるね。そうです、言われとるね。巻きながら釣れて、もうその反応あるかな過ぎるまで当たりなければ。サイズ。おめでとうございます。初タチウオ。おお。嬉しいね。ねえ。テンション抜いてあかんよ。あと何メーターあります？その空上がっていけるからな。オッケー。おお、ちょっとサイズ大きいな。あー、大きい。おめでとうございます。おめでとうございます。危ないね。はい。指3本サイズやね。おめでとうございます。はい。逃げられました、1匹。現在まだバレました。1匹です。見ました？どうですか？まあまあええサイズ。結構当たりあります？当たりあります。ここ下なので私分かるから大丈夫。そう。
前してもらわ振られた。あくんちゃん。なんか変なとこの間に入ってました。やった？やるやん。しゃ。おめでとう。ピース。まだ乗ってます？おー。頑張ってー。じゃあ、曲がりそう。間抜かれとる、間抜かれとる。惜しい、そこまでおった。抜けた。でかい。おい、サイズ。大きい。あと13匹取らなかった。まあまああるのちゃう？じゃあ2メーターぐらいあるんじゃん。ほんまに2メーターぐらいのやつ釣ってほしいな。お、あらバレたんちゃうか。バレたわな。引っきょったもんな。リベンジ頼むわ。なんて食べられた？食べられた？でかかったと思ったのに。頭だけ。何匹釣った2匹。2匹。あと13匹目指す。13匹。一番悪い人でも10ぐらいは釣れて、人やったら20後半ぐらい釣れとったもんね。まあ、こっからちょっと後半なあんまり良くないから、もしかしたらちょっと落とし込み途中で行くわ。その辺も取ってください。はい。ちょっと後半戦ね、そこまでタチを釣れなかったんで、まあ9時過ぎぐらいにね、落とし込み行きたいなと思ってるんでね、まあ約あと1時間ぐらいね、タチを頑張ってください。重みは乗ってます。あ、いけるいけるいける。十分です、十分です。ちょっと大きいそうですか。サイズっぽいよ。
いよ。やりました。おめでとうございます。ありがとうございます。お、そっちも釣れた。釣れた。オッケー、持ってくるわ。ちょっと待っとってよ。あ、ほんまに。よし。オッケー。おめでとう。あともう一息。まあちょっと潮が流行ってしまうまで立ちをやって、その後は落とし込み頑張りたいと思います。おるかな。やった。ふってなったけど、なんか引っかかってる。やったんじゃん。オッケー。これで振り上げるよりもライン持ってこうやって。オッケー。だからあそこここまで巻きすぎずに。オッケー。じゃないと他のお客さんに傷つけたりするから。オッケー、おめでとう。ありがとう。やりました。おっしゃー。おめでとう。ちっこいけどおめでとう。お、やった。オッケー。やった。ここまで。オッケー。よっしゃー。やったー。おめでとうございます。何匹目？お、7ぐらい。これもう頭のここやね。頭のここハサミで切ったら、骨が、大きな骨が切れるんで。目とこの間ぐらい。そうやね。お、やった？ちっちゃかった。5匹目。これいけそうちゃう？おめでとう。まだいけるくない？まだいける、まだいける。じゃあ5枚釣れたで。5枚。5枚。やった。5匹やった。さあ、上げてね、次、落とし込み釣りね、変えていきたいと思います。ライン目一番上まで巻いといてください。あと点やね、個人のものは片付けといてくださいね。デンタルのやつはね、イワシだけ外して回収しますね。ちょっとポイントまで1時間ぐらい走ると思うんでね、その道中ちょっと波かぶると思うんで、できればね、後ろの方に待機しといてください。昨日な、エキスを10匹ぐらい釣れそうからな、ちょっと今日渋かったけど、後半戦また釣ってな。そうやな。頑張って。頑張ります。休憩します。頑張って。はい。結構走ったんじゃん。だいぶ走ったな。1時間ぐらいかかるから、あと15分ぐらいかな。15分。こっからここまで行く。おお、めっちゃなかなか。10時10分ぐらいに到着する予定で。長いねー。ハート作って。そしたらね、仕掛けつけてくださいね。じゃあ、なら頑張って釣ってよ。頑張ります。何釣れるん？何でも釣れる。オッケー。そしたらこの辺からお願いします。水深37メーターからです。またベイトの感度ね、入ってきたアナウンスさせてもらいますね。ちょっと緩かったらね、隣の人とお祭りしちゃうんで、ある程度ね、引っ張ったら、ギリギリ伸びるぐらいにね、調整お願いします。この辺から再び新たに感度出てきますよ。同じくね、そこから10メーターぐらいまで行きますね。よし、全然、オッケー。およいしょー。35メーターです。そこから15メーターほどね、今いい感度できますよ。上のやつだけ
ちょうだい。よし。上げてください。ありがとうございます。ちょっと待っといてよ。そっちのやつとちょっと見分けるな。そしたらね、今日はここら辺で終わらせていただきたいと思います。お疲れ様です。レンタルの方上まで巻いてね、下り玉の上まで着いたら、そこからね、タルタン外して仕掛けだけね、取って、丸いね、白いバケツの方に捨てといてください。お願いします。お疲れ様でした。ありがとうございます。仕掛けいいでとんでもないです。上まで巻いてもらって、タルカンのところから外しておいてください。お願いします。お疲れ様です。ありがとうございました。お疲れ様です。ちょっと最後バタバタしてしもうてごめんな。お疲れ様です。ありがとうございました。最後バタバタとごめんなさい。いえいえ、これで大丈夫です。そしたらね、港の方に向けて出発しますね。約15分ぐらいかかるんでね、その間、道中休憩しておいてください。終わりました。お疲れ様です。今からね、港に約15分ぐらいで到着するんで、今からね、港に向けて出発していきたいと思います。です。どうですか？楽しかった？楽しかった。初めてのタチウオ。本気だったけど。雰囲気。本気。上等。ハマチも1匹だけ釣れました。そしたらまた港で。これ昼飯もご飯とかも。あ、お疲れ様でした。またお願いします。ありがとうございました。釣れましたか？釣れました。どれぐらい？もう出ないか。初めてですか？釣り。初めてです。今日めっちゃ暑かったですね。やばくて。ブリ釣れた。すごいな。どったらか20位ね。ああ、言うたな。はい、お疲れ様でした。もう、具だくでベトです。今日はね、こんな超辛さんですけど、まあ、タチウオ釣れて満足しました。もっと。ね、次15本やな。15、目指して15本釣って終わりたいと思います。じゃあ本日はこの辺で終わります。ありがとうございました。ここにね、また国海の予約書いておくんで、よかったら一緒に釣りに行きましょう。ありがとうございました。